200海里水域内のサケ・マス流し網漁は、ロシアの川で生まれた魚が多いため、ロシア側に協力金を支払って行います。今年は海水温の上昇で魚が回遊する時期が早まっていることから、例年より1週間早く漁が解禁され、根室の歯舞漁港からは小型船9隻が出漁しました。テンションは上がってますよ、結構。去年ね、良かった船良かったんで、今年みんな一斉に行けるんで、みんなでいい場所探せたら。漁獲量の上限は去年と同じ2050トンで、ロシアに支払う協力金は漁獲実績に応じて1億8000万円から3億13万円となっています。